알겠습니다. 조금 빨리 갈게요. 조금 빨리 갈게요. 재미씨 오랜만이에요. 저녁은 좀 공식 행사 아닌가요? 처음이에요. 네. 섹시해요. 너무 섹시하신데. 너무 섹시. 행사 아닌가요? 처음이에요. 네. 섹시해요. 너무 섹시하신데. 너무 섹시해요. 오랜만이라. 아 진짜요? 야, 진씨 마음으로 단추 3개 풀었는데. 동들 왜 앞에 깍지를 주세요. 좀만 빨리 갈게요. 앞에. 섹시해요. 너무 섹시하신데. 너무 섹시해요. 오랜만이라. 아 진짜요? 야, 진씨 마음으로 단추 3개 풀었는데. 동들 왜 앞에 깍지를 주세요. 皆さん、こんにちは。私たちのチャンネルへようこそ。BTS のパク、ジミンの魅力が、またもや世界中を魅了しています。今日、ジミンは仁川空港で公式に目撃され、スーパースターのオーラを放ち、何千人ものファンとメディアを一瞬で魅了しました。彼の到着は単なる旅行ではなく、ディオールパリファッションウィーク2025ランウェイに向かう歴史的な瞬間でした。ゆったりとした白いシャツにゆったりとした黒いパンツを合わせた、カジュアルでありながらエレガントなジミンの姿は、ファンを熱狂させました。まるで世界が彼のためだけに止まったかのようで、多くの人が彼のあらゆる動きをすぐに捉えました。さらに驚くべきことに、ディオールの CEO 自らが、ジミンが彼のためだけに特別にデザインされた特別な衣装を着用することを発表したのです。このデザインは、伝説的なパリのデザイナーによる特別な作品です。この特別な衣装は二度と再現されることはありません。つまり、ディオールパリファッションウィークのランウェイでこの傑作を着るのは、BTS のジミンだけということです。この事実は、世界中のアーミー、ファンが、アイドルの姿にさらに興味をそそられていることを示しています。何千人ものファンがすでに空港に詰めかけ、ジミンの名前を愛を込めて叫んでいる。携帯電話、カメラ、そしてヒステリックな叫び声が至るところで響き渡り、まるで大規模なコンサートのような雰囲気を醸し出している。しかし、韓国だけでなく、パリでも同様に熱狂的な雰囲気が漂っていた。コンコルド広場にあるディオールの会場周辺には何千人ものファンが集まり、開演前からジミンの到着を待ち構えている様子が映し出された動画が話題となった。興味深いことに、ジミンはソウル発のジュエリーブランドスヘイのジュエリーを身につけており、空港で身につけているだけで瞬く間に世界的な注目を集めた。ジミンがスヘイに出演した後、ブランドの公式サイトには購入者が殺到し、同じ商品が数分で完売したと報じられている。これは、ジミンがファッションとライフスタイル界に及ぼす影響力を如実に物語っている。さらに興奮を高めるように、多くのファンがジミンのスタイルはディオールの王子様のようだとコメントしました。まさに世界の注目を集める真の王子様です。国際的なメディアもすぐ後に続きました。ボーグ、エル、ハーパーズバザーといった有名ファッション誌は、パリ、ファッション、ウィークでのジミンの瞬間を捉えるため、特別チームを派遣したと報じられています。ジミンが空港に足を踏み入れると、ボディガードたちは警備に精力的に取り組みました。しかし、ファンの熱狂は止まらないことを証明しました。ジミンのカリスマ性は誰にも止められないものだったのです。ファンはソーシャルメディアに、ハッシュタグジミンアットディオール、ハッシュタグプリンスジミン、ハッシュタグパークジミンパリといったハッシュタグを殺到させ、数分のうちに世界中でトレンド入りしました。さらに驚くべきことに、ジミンはハリウッド女優やトップファッションアイコンなど、世界的なセレブリティと並んで最前列に座るという噂もありました。ジミンはこのイベントに、単なる招待客ではなく、ディオールのグローバルアンバサダーとして出席しました。これは彼を国際的なスーパースターに匹敵する地位へと押し上げたのです。パリのファンによると、会場は火の出前から満員だったそうです。誰もが BTS のジミンを一目見ようと待ち構えていたのです。また、ジミンはディオールの未来の顔だと称賛する声も多く聞かれました。彼は毎回のイベントで、常にファッションの限界を押し広げ、新しいトレンドを生み出しています。驚くべきことに、ディオールは国賓級の厳重なセキュリティ対策を敷いていました。これは、自民のイベント出席の重要性を改めて証明しています。空港での自民のさりげない姿、優しい笑顔、そしてファンへのささやかな挨拶は、世界を熱狂させるのに十分でした。彼が実際にパリでカスタムデザインの衣装を身にまとって現れたら、一体どんな光景になるのでしょうか。2025年10月1日、すべての視線が注がれています。
BTS の自民は注目の的となり、翌日には世界中のメディアで大きく取り上げられるでしょう。これは自民が単なる K-POP アイドルではなく、BTS と韓国をファッション界の最高峰へと導いたグローバルアイコンであることを示す明確な証拠です。パリは彼のキャリアの新たな章を目撃することになるでしょう。BTS 自民の今回のパリへの出発は、世界中のファンが最も待ち望んでいた瞬間の一つです。仁川空港を歩く彼の一歩一歩は、まるでファッションパレードのようで、何千人ものファンとメディアの目を釘付けにします。出発前から空港はアイドルを一目見ようと大勢の人々で溢れています。柔らかなストライプの白いシャツにゆったりとした黒のパンツを合わせた自民のシンプルながらも上品なルックは、世界的なアイコンとしての地位を示すのに過敏な装いは必要ないと彼に伝えているようでした。実際、彼のシンプルさはスーパースターのエレガントなオーラを際立たせていました。自民がパリファッションウィークに参加したのは偶然ではありませんでした。ディオールのグローバルアンバサダーとして、自民はブランドを国際的に代表する上で重要な役割を果たしています。ディオールの CEO は、自民の登場がショーのハイライトになると明言しました。興味深いことに、ディオールは自民のために特別にデザインされた衣装を用意しました。この衣装はまさに唯一無二のもので、二度と再現されることはありません。この事実が自民のルックをさらに特別なものにし、彼はこのクチュールの傑作を身にまとった世界で唯一の人物となりました。何千人ものファンが自民を一目見るためだけに何時間も待ち続けたのも不思議ではありません。仁川空港でもパリでも、まるで大規模なコンサートが行われているかのように、熱狂的な雰囲気に包まれていました。自民はどこへ行っても、本当に荘厳な雰囲気を醸し出しています。パリのコンコルド広場に集まったファンの姿を映した動画は、瞬く間に拡散しました。何千人もの人々が集まり、自民の名前を叫び、愛と応援を表す横断幕を振りました。この光景は、自民の世界的な影響力を証明しました。ファンだけでなく、一流ファッションメディアも準備を整えました。ボーグ、エル、ハーパーズバザーといったメディアは、自民の登場シーンが毎回大きな注目を集めたため、特集記事を準備したと報じられています。これは、自民が単なる招待客ではなく、ファッション界の注目の的であることを証明しました。自民の空港での姿も世界的なトレンドを巻き起こしました。彼が身につけていたソウル発のスヘイジュエリーは、ファンの間で瞬く間に人気となり、空港での自民の写真がネット上に拡散されてから数分で完売したと報じられています。ジュエリーだけでなく、彼のカジュアルなファッションスタイルも若者の間で新たなトレンドになると予想されています。オーバーサイズのシャツ、ゆったりとしたパンツ、クリアなメガネなど、ボーイッシュでありながら上品な印象を与える自民の衣装を多くのファンがすでに真似し始めています。ディオールの CEO は自民をモダンエレガンスの顔と称しました。彼によると、自民はあらゆるデザインに命を吹き込む独特の才能を持ち、まるで服が彼のために作られたかのように見えるそうです。この称賛は、自民が世界的なファッションアイコンとしての地位をさらに確固たるものにしています。自民がハリウッド女優、国際的なモデル、トップファッションインフルエンサーなど、世界クラスのスターたちと並んで最前列に座るという噂も広まっています。自民が最前列に座れば、世界中のメディアの注目を集めることは間違いないでしょう。多くのファンは、自民を大胆で限界を押し広げるスタイルで知られるデビッド、ボーイやプリンスといった伝説的なファッションアイコンと比較しています。しかし、自民は彼のルックに新鮮でユニークなモダンアジアンテイストを加えています。